デュオミュージックエクスチェンジチャンネルをご覧の皆さん、グッバイブルです。今日は、9月30日ということで、はい、デュオでスリーマンイベントですね、はい、カーテンコールのタイトルのイベントに出させていただきました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。デュオはワンマン、ね、コロナの前にやったワンマンぶりなんで、ちょっと楽しみにしたんですけど、はい、大好きな場所です。楽しかったです。広くて楽しかったです。広くて頭が悪い感じ。乾燥やばい。乾燥が緩い。音がね、めっちゃ気持ちいいからね。そうやね。音がよく響いて楽しかったです。はい。なんかね、これから緊急事態宣言もこう開けていく中でね、はい、もっとまたこうデュオでたくさんライブがやれるといいなと思いました。はい。で、トークテーマの今日のトークテーマで最近見つけた小さな幸せ。はい。最近じゃないんですけど、私コロナにコロナにの世界になってからハムスターをね、買ったんですよ。コロナだから買ったわけじゃなくて、ずっと買う計画をしてたんですけど、 そうですね、そのハムスターがまあ可愛くてですね、うん、小さい時はビッグラブやなくて大きな幸せ、大きな幸せ。でもそのビッグラブの中に、まあ、その毎日そのハムスターが手からご飯食べたりとか、なんか可愛い顔してるっていう小さな幸せが集まったら積み重ねて、そう集まって集合体になったのが、あの愛なんで、なんか毎日すごい小さな幸せをたくさん待って、最近はちょっとハムスターちょっと年取ってご飯食べなくなってきたんですけど、はい、肉あげたら、ハムスター用のベーコンみたいなあげたらめっちゃ食べてて嬉しかったです。ありがとうございます。大丈夫ですか、こんな感じで。ありがとうございます。ハムスター大好き、はい、ありがとうございます。ということで、はいはい、あとお知らせなんですけど、はいはい、僕たちね、11月の19日に渋谷の WWW でワンマンライブ、はい、エニタイムエニウェアと題したワンマンライブを開催します。はい、もう本当に年明けからずっとワンマンを計画してたんですけど、なかなかね、タイミング難しかったんですが、やっとできるということで、そうね、チケットの方が10月の2日から、発売になってますので、配信もあるし会場チケットもあるということで、皆さん選んでいただいて、できれば会場で一緒に生の音を体感してほしいなと思いますね。今日はもう新しい曲を結構ライブでやったんですけど、うん、最高だな、ね、頭が悪いな。1個だけ言っていい？めっちゃええから。いや、そう、本当生で聴いてほしいの、マジで、ね、生音はな、すごい、ね、思いっきり浴びてほしいよね。そうそう、なんかでかい音出すんで、そうそう、そう、ね、お願いします。来てください。であとね、アルバムも今作ってますので、はい、です。はい、また新しい情報とはバンドのツイッターとかホームページとかね、はい、チェックしていただければと思いますので、今後ともよろしくお願いします。はい、お願いします。以上、はい、グッバイメイでした。ありがとうございました。とハムスターでした。